行動力がない人に行動させる、または行動力の重要性を理解させるにはどうすればいいですか？だって。どうなんでしょうね。行動力がない人は、行動しなくても、まあ、今の自分にある程度満足をされてる方だと思うんで、そんなに今の自分で不満があるわけでも、どうしようもなく成長しなきゃいけないと思ってるわけでもないと思うんだけど、例えばわかんないけど、行動力がない人に行動力を持てと言わなきゃいけない立場の人って先生だったりするのか、誰かにそういうアドバイスをしたい人なのかって感じだと思うんだけど、ご本人が行動力が欲しいんです。行動力がないんですよね、とか言ってて、それが手に入ってないんだったら理解させたらいいと思うけど、行動力の重要性を感じてない人には別に理解させる必要はないと思いますね。行動力の重要性を感じてる人に理解させるんだったら、まあ、行動力を示して自分が成果を出すっていうのが一番染みるんじゃないですかね。俺なんかもう行動力の鬼だから、とにかく行動するので、いろんなスキルが次々に身についていって全部仕事にしてますけど、それをなんかね、いろんな人がすごいとか羨ましいって言ってくれるんで、まあ俺はこれをやってるんでこれが身につきましたよって言ってるだけでも、多分行動力って重要だなって思ってくれてる人が少なからずいると思うんで、もうご自身が行動して、ほらこんなにうまくいくでしょって言って、ほら行動力大事じゃないってこう見せてあげるのが一番いいんじゃないかなとか思いますけど、そもそも行動力必要ないって思ってる人に行動力に重要性を説く必要もないんじゃないかなと俺は思ってますけどね。